ださい。防衛大学校儀仗隊が入場してまいりました。これから儀仗隊によりますドリル展示を実施します。防衛大学校儀仗隊を紹介します。防衛大学校儀仗隊は防衛大学校にいらっしゃる来賓の方々に対して儀仗を行うことを目的として1955年に設立されました。入校式や卒業式といった式典での儀仗のため日本教練の向上を図っています。また加えてファンシードリル訓練を行い、毎年11月に開催される自衛隊音楽祭りへの出演をはじめ、全国各地の各自衛隊の基地及び駐屯地祭り等のイベントへ参加し、ファンシードリルを披露しています。指揮官は第4学年黒澤貴弘学生、ドラムメジャーは第4学年伴豪太学生です。それでは華麗な重操作とダイナミックなフォーメーション、そしてドラムとの調和をお楽しみください。なお最後に大きな銃声の音がしますので注意して鑑賞してください。
皆様、もう一度大きな拍手をお願いいたします。